子供寝かしつけてる間にもうその時も自分のいびきで目が覚めるの。そうなんだ。始めていきまーす。こんにちは。なんか最近暑くなってなんか夜とかちょっと寝苦しくないですか？最近T シャツと短パンで寝てる。私もそんな格好で怖くて寝れないもん。寝るときうん。いびきとかかくよね。もうまさにもうすごいです。そうなの？ガガガガガみたいいやもうなみたいな。子供寝かしつけてる間にもう俺先に一人で寝落ちしちゃった時に、寝そうちゃうみたいなね。自分で、でその時も自分のいびきで目が覚めるの。そうなんだ。一瞬ガーって書いた時に、でふと隣見るとあとうるさいって言われてるって。これはもう申し訳ないなと思うけど。なんかさ、寝かしつけに来てるのにさお父さん先に寝てなんだろうな、元も子もね、そう注意されちゃってなんかね、僕なんかそろそろ眠たくなってきたかもの時にね、うるさい言われる。それで眠れなくてさ、で早く寝ないで怒られてさ子供発砲したからよね。最近この鼻に貼る、いやつけて寝るとやっぱだいぶ違うっては言われるけど、ここを広げるんですよね。そう、でも効果あるならなんかいろいろ試したいですよね。自分だって好きでそうですよ、してるわけじゃないからね。そうですよ、もう俺のせいじゃないもんってそれじゃあ今日の曲やっていきましょう。はい、カーペンターズの曲から雨の日と月曜日やっていきましょう。はい。はい。Talking to myself and feeling old. Sometimes I like to quit. Nothing ever seems to fit. Hanging around, nothing to do but wrong. Running as a Monday's always got me down. What I got, they used to call the blues. Nothing is really wrong. Feeling like I don't
me down.ありがとうございました。また来週。